そんなことなくねえか。モコカス自分のサインを30万で売られてたらしいけど、モコのサインなんて、あんな猿のサインが欲しいとか、なんかすげえよな。多分さ、動画越しとかさ、配信越しに見ると人ってすごい美しく見えるんだろうね。モコなんてただのチビのゴミだぞ、はっきり言って。真実を伝えるけど。あいつゴミだぞ、ただの。左足エソニキと変わんないよ、正体は。左足エソニキだよ、モコの正体。なんかおかしい。エソニキ。あいつまで生きてんのかわかんない。よく生きてるよね、左足腐ってて。リアルにあったモコ、おっさんだった。いや、あいつまだ若いでしょ ?20 いくつ?あいつ6、20。あ、死んじゃったんだ。へぇー。モコって今何歳 ?26 とか?若えな、まだな。俺でもあいつが初めてだった時何歳だった、あのハゲ。20歳とかじゃない?じゃあ21だ。あいつがさ、上京してくるとき俺初めて会ったんだ。上京してくるときに。21だよな。もうじゃあ5年経ったんだ。へぇー。そうだ、あいつは21で、俺まだ病院勤めてたわ。そんで、俺病院の昼休みに、ガラケーからモコに連絡したの覚えてるもん。モコじゃあメールアドレス、あ、電話番号これだからね、つって。はぁー。あいつと5年付き合ってんだ。今日の配信は暗黒に被ってたのかわかんない。なんか、ちょうど寝る前がいいかなと思って。みんなに気使ってこの時間にしました。みんなに気使いました。モコって本当にエシニキなの?そうだよ。すごい、だから、モコが臭い臭いって言われてんのは、左足がエソしてるから臭いんだよ。嘘じゃねえ。あ、犯人あいつだよ。だからサングラスしてんだよ。素顔バレたらやべえから。え、すごいモコ臭いっていう風にネットで言われてるじゃん。あ、左足がエソを起こしてるからだよ。原因はね。で、だから顔隠してんだよ。で、おかしい話じゃん。モコとの付き合い、チャックより長い。マジで俺、チャックよりモコと付き合ってんの?信じられないんだが、俺、チャックと付き合い4年しかなかったわ、そういえば。中学校3年間と高校1年間だけだから。え、俺、モコより、チャックよりモコの方が長いの、付き合い。やばやばへぇー。それ、すげえなぁ。まあでもあの子大人になったよね。21から26って全然ちげえじゃん。なんか歯の矯正しててさ、俺がさ、モコの持ってきた歯ブラシ間違えて、うちのさ、排水口を洗う歯ブラシと色が一緒だったからさ、あいつの歯ブラシでさ、排水口ここで洗っちまってさ、モコ悪い、おめえの歯ブラシで排水口洗っちまったよ。あ、本当ですか。今でも忘れねえよ。あいつ入れ歯忘れて帰ってよ。あいつ入れ歯してたって、入れ歯忘れて帰ってたんだよ。脳漏で。思い出すわ。昨日のことのように。昨日のことのように思い出すわ。アッコさん時代な、もこかすの何?アッコさん時代って。知らないんだ。今じゃ金稼ぎになって、なあ全部セラミックで。僕は仕事舐めてるからマジで嫌い。何の姿勢からそういう風にみんな思うの?みんなのその、あれ、知りたいわ。どこの姿勢から僕は仕事舐めてるって思うの?知りたい。どういう言動ってこと?あ、顔ね、確かにそうだわ。この前公式雑談行こうと思えば行けてた言うてた俺は行ければ行こうと思う、なんだそれ、行ってやってもあのハゲマジぶっ飛ばすべ、詰めべあいつ
行こうと思えば行けてましたわって。俺もそうしよう、今度からそういう。あ、そうなんだ。ニコラジ終わる前に出たいって言ってたぞ。じゃあ出ればいいじゃん。あと何回だ。あと3、4回あるだろ。あ、確かに、なんかモコと一回喋りたかったな。忘れてた、なんか。モコはお前の配信に対する姿勢を見習いたいって言ってたんだ。俺の配信に対する姿勢ってどういう姿勢か分かってんのかな。やりたい時にやりたいことやる。でもなんかスタイルが違うじゃん。コンスタントにやって、なんかあいつは楽しみたいタイプじゃん。スタイルが違うんだよな。てか年代が違うからさ。ニコラジ本当にあるのリニューアルってことないで、俺は少なくとも聞かされてないよ。少なくとも俺は知らん。少なくとも。俺は知らん。お前モコ好きすぎるだろ、なんか普通だよ。大好き、モコ大好きってわけでもない、別に。死んだらちょっと泣くぐらい。かな。大好きで大好きでしょうがないってわけじゃない。普通。いい後輩。大石マスしてたの俺も知らなかったんだよね。一昨日まで知らなかった。俺生主かと思ってさ。なんかあれだな、知らねえ新しい生主出てきたんだなと思ったら。俺知らなかったんだよ、一昨日まで。大石マスって人。本当だよ。俺生主だと思ってたの、俺。俺なんか知らねえけど、なんかあれだな、なかなかすごい、すげえ生主いいんだなって思ってた。調べたらなんか、すげえ人だったわ。プロだった、ちゃんと。めっちゃ旬で。すげえなんか今ノリに乗ってる人なんでしょ。お前超会議で共演してたの、俺共演してねえよ絶対。してねえよ。嘘つくんじゃねえよ。あ、ゲロちゃんと一緒に歌歌ってた人だよね。ゲロちゃんと一緒に俺なんかタイムシフトかなんかで見たよ。タイムシフトかなんかで見たんだよね。まあでも別になんか、そんな、そんな別に、俺はだって畑が違うから別にいいでしょ。畑が違うじゃん。トータス松本から認められてる。クソ羨ましい。マジで万歳。